言語ってだいぶ限られているんですけども、誰にもできることを真似できないぐらい続ける、これが一番の剣道の修行だと、そういうふうに教わってきました。私はですね、まあ、その鍛錬家選手で全日本の合宿とか行っても、それをやっぱり1日1000本近くいるんですけども、今まで剣道を始めてから、1000本完璧に振れたな、完璧に素振りできたなっていうしたことが今まで一度もありません。そのぐらい剣道の素振りっていうのは、まあ、難しいし、奥が深いし、決めればもっともっと求められるものであると思うんですね。その素振りを午前中30分間ですもやりたいと思います。よろしくお願いします。じゃあ素振りのできる体験に広がってもらってお願いします。周りの人に室内が当たらないように大丈夫かな、全体に広がってもらって、はい、すいません。川西中学校さんと八戸二中のキャプテン、川西中学校と八戸二中のキャプテンは、集計所のところに集まってください。お願いします。前後広がってください。前後広がってください。全体に広がってください。
蹴ってまいります。下がるときもしっかり右足蹴ってまいります。蹴って下がる。そこを意識してください。前に前、このただの前後運動ぐらいだと、後の素振りの内のときに最後に前に出てきて、しっかり左足蹴ってまいります。下がるときはしっかり右足蹴って後下がる。そこを意識して、もう一度前に動きます。分解後の作りがすごく良くなっています。
今の素振りでもう一つ意識することはですね、しっかりと自分に、自分の前に同じ背丈の相手がいるんだということを思って、打突部位をしっかり打ち込む。こうにしてやっぱり素振りになって、ここで止まる場合があるんですけど、自分の前にしっかり相手がいるんだということを意識して、目の前に相手を作って、その部位をしっかり捉えることを意識して、やってみましょう。じゃもう一度、全身面に向かっていきます。はい、止めて。全身面。
今度は、全身交代面、全身交代面と言いますけども、最初に姿勢を崩さずに、姿勢を崩さずに、体の上に全部ありましたね。どうしてもこの素振りが入ってくると、やっぱり前に出ようとするから、やっぱり腰と目線の定規が、出てしまうんですけども、そこをもう一度、最初の体の上を思い出して、体の上を思い出して、しっかり腰と目線と姿勢を意識して、なんだけこの姿勢を崩れない状態で、相手を崩れない状態で、左右面を左右面を当てて終わりたいと思います。
最後の仕組みなんで、今まで言ったことを頭に思い出てやりながら、自分で思い出しながら、最後の試合、進行対平面をこうやってみましょう。はい、構えて、自分の一番いい構えを作って、胸を張って、回す。全身交代左右面3、1、これで募集1を終わります。はい、じゃあ集合、駆け足集合。はい、挨拶をします。ありがとうございました。